シラミ感染後の寝具や衣類の消毒方法。イントロダクション。シラミに感染してしまった時、寝具や衣類の消毒は非常に重要です。シラミの完全駆除のためには、適切な消毒方法を知っておく必要があります。この動画では、シラミ感染後の効果的な消毒方法について、具体的に解説していきます。熱処理による消毒方法。シラミがついた衣類はどうやって消毒すればいいのだ。まず最も効果的なのは熱処理よ。シラミは50度以上の熱に弱いの。洗濯機で60度以上のお湯で洗うか、乾燥機を使って高温で処理するのが有効よ。でもデリケートな衣類は熱に弱いのだ。その場合は天日干しも効果があるわよ。直射日光に当てることでシラミを駆除できるの。寝具の消毒方法。布団や枕はどうすればいいのだ。洗濯機に入らないのだ。布団乾燥機を使うのがおすすめよ。高温の送風で効果的に消毒できるわよ。それか晴れた日に布団を外に干して紫外線で消毒するのも良いわね。布団乾燥機を持っていない場合はどうするのだ。布団カバーやシーツは必ず取り替えて高温洗濯するの。布団本体は天日干しを徹底的にするのよ。科学的な消毒方法。圧以外の方法で消毒する方法はないのだ。専用の駆除スプレーを使う方法があるわ。ただ使用する前に必ず注意書きをよく読んで適切に使用することが大切よ。半の殺虫剤でも大丈夫なのだ。一般の殺虫剤は避けた方が良いわね。シラミに効果がない場合が多いし、人体に悪影響を及ぼす可能性もあるのよ。予防的な対策。またシラミにかからないようにするために気をつけることはあるのだ。定期的なシーツ交換と高温洗濯が大切よ。それから感染した人が使用した寝具や衣類は他の人のものと分けて洗濯することも大切ね。家族全員分の寝具も消毒した方がいいのだ。そうね。シラミは素早く広がるから予防的に全員分の寝具を処理するのがいいわね。まとめ。シラミの完全な駆除には、適切な消毒方法と継続的な予防措置が重要です。熱処理を基本としながら、状況に応じて適切な方法を選択し、徹底的に対策を行うことで、シラミの再発を防ぐことができます。また、不安な場合は、医療機関や専門家に相談することをお勧めします。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは嫌な虫に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。気持ち悪いと思ったり嫌な虫に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。